ってるぞ。なんかまるた。こっちにしろ。
お、一発で割れた。今から的に向かってるっていうこと的はですね、俺今3本あるのはおー、これも綺麗。待ってなかなかつかないな。焼いてる。大盛りパンクだ。みんな大盛り。いただきます。